同じキャラ設定解説。今回紹介するのは霧雨が降る森から神崎しおりだぜ。しおりは2013年にフリー版で、2022年にスチーム版で星屑カランコロン氏によって公開されたホラーゲーム、霧雨が降る森に登場するキャラクターで、本作の主人公にあたる人物だな。19歳の少女で、非常に明るそうな見た目をした人物であるが、物語冒頭時点で両親と死別しており、物語冒頭ではかなり疲弊しきっている様子を見せている。見た目は、冒頭時点でも服なのか黒い服を着用しているが、ある程度落ち着いた時には黄色いシャツや赤いスニーカーを着用するなど暖色系の服を着ている。冒頭時点ではかなり疲弊しきっていたものの、両親の地元と思われるあざ川村に訪れた以降は精神が回復し、本来の明るさを見せた。また、公式曰く、当初は力技で淡々と脱出するまさかの脳筋キャラだったらしく、その影響や彼女の過去の性格では一部界隈ではたくましいちゃんというとても華奢な女子大生とは思えないほどの愛称でも知られていると、その他のしおりの解説は本編でもしているのでよかったらそちらも見てくれ。今回はここまで、ホラゲキャラ設定解説。今回紹介するのは霧雨が降る森から菅だぜ。菅は2012年にフリー版が、2022年にリメイク版が公開されたホラーゲーム、霧雨が降る森に登場するキャラクターで、本作に登場するあざ川村資料館の管理人を務めている人物だな。本作の主人公である神崎しおりがあざ川村にて3番目に出会う人物だが、少し変わった行動が多い青年で、初登場ではなんと刀を持って夜の資料館を追っかけ回してくるという異例の登場を果たしており、見た目はボサボサとした黒い短髪と鋭い目、またタートルネックのような黒い服を着ているなど黒い印象が強いな。しかし、かなり癖が強い登場なものの、実は時間や規則に対して生真面目なだけな人物であり、資料館の中でしおりを追いかけ回してきたのも資料館の閉館時間を過ぎているからという案外まともな理由だったりするぞ。また、料理ベタだったりするなど案外親しみやすいキャラクターだな。だが、作中ではメモでしか会話することがなく何か秘密がありそうだと、ここから先は実際にゲームをプレイして確かめてみてくれ。今回はここまで。ホラゲキャラ設定解説。今回紹介するのは霧雨が降る森から佐久間都だぜ。佐久間ちゃんは2012年にフリー版が2022年にリメイク版が公開されたホラーゲーム、霧雨が降る森に登場するキャラクターで紫の癖っ気が印象的な女の子だな。主人公であるしおりがあざ川村で出会う中学生の女の子なのだが、気が強い性格で口が悪く、同作に登場する菅のことはイカれてると称し、資料館に訪れた役人には死ね、このタヌキジジイと言わしめるなど可愛い見た目に反してかなり口が悪い。見た目は紫のロングヘアが少し癖がかっているのが特徴的で、常にツンケンした顔をしているが、村の中学生にはまつげの長さを妬まれるシーンがあったり、しおりが可愛いと称するなど作中でも美人に書かれているぞ。しかし、過去作ではあまり言及されなかったものの、実は特殊能力的な力を持っており、家系の特性上霊感が強く生まれた子供であり、幽霊の声や存在をより色濃く認知することができる。だが、幼少期からこの力があったため周りからは煙たがられることになり、結果的に今のような性格になってしまったのだと思われるぞ。ホラゲキャラ設定解説。今回紹介するのは霧雨が降る森から望月陽介だぜ。望月巡査は2012年にフリー版が、2022年にリメイク版が公開されたホラーゲーム、霧雨が降る森に登場するキャラクターで、単発ではつらつとした男性だな。あざ川村にて警察官をやっている男性で、本人はあざ川村出身ではないが、その人間性と堅実さから村の人には一目置かれているようだ。普段も警察らしく仕事をこなしているが、本作で登場するあざ川村ではほとんど事件は起きないため暇しており、同作に登場する村の中学生である佐久間のお目付け役のような立ち位置にいるのがほとんどで、彼女が口家出をした際には連れ戻す役目を持っている。見た目は警察官のため制服を着用しており、はつらつとした顔と短髪、またパトロールのためよく自転車に乗っているのも特徴的だな。と、一見普通の男性だが、その明るさから幽霊やお化けによく好かれやすいという体質を持っており、佐久間からは幽霊たらしと言われることもあるようだ。しかし、本人は成人のように人柄ができているため、お化けから好かれるのも仕方ないのかもしれないな。と、今回はここまで。ホラゲキャラ設定解説。今回紹介するのは霧雨が降る森からお医者さんのおじいちゃんだぜ。この人物は2022年にリメイク版が公開されたホラーゲーム、霧雨が降る森に登場する人物だな。あざ川村の北側の山を登った先で病院を営んでいる人物であり、旧作では描かれなかったあざ川村での日常にて登場するぜ。言葉はぶっきらぼうだが、優しい男性で、本作は両親を亡くした神崎しおりの昇進旅行であるが、荒んでいた彼女の精神状態を見抜き、あざ川村でのスタンプラリーを提案する。結果、村を回ったしおりの精神状態は回復したため、村での最初の恩人のような立場にあるかもしれないな。また、資料館での菅の幼少期や村の状態も知っている人物で、何かと気にかけている様子も伺える。
他の村人とは異なり、村を出て都市部で医者をしていたようだが父親が亡くなった際、父親が村で行っていた診療所を半ば仕方なく継いだ形で現在も浅川村でも医者をしている。だが、頼りになる人柄である反面酔った際はかなり面倒くさくなる性格であり、夜浅川村での病院を訪ねると酔っ払って飼っているであろう牛にだるがらみしている彼を見ることもできるぞ。その際普段では聞くことのできない過去もちょこっと知ることができるから聞いてみると面白いかもしれないな。と今回はここまで。ホラブラン設定解説。小鳥お化け、浅川村付近にいるという悪霊であり、雨になると出ると言われ恐れられている。小鳥とは、小鳥という意味ではなく小鳥という小鳥から来ている。森に入った子供を連れ去る悪霊であり、もともとは人間であったが、村にいた男性を陥れる悪女になり、その後悪霊となってしまった。呪いのような力を使うことができ、特定の人間かもしくは霊感が強い人間にしか聞くことができない声によって子供を誘い出すことができる。見た目は、昔の人間が悪霊に落ちた存在のため、廃れた装束に長い髪を伸びた女性の姿をしている。弱点は、浅川村にて採取することができる夜光石と呼ばれる石で近づけたり、当てたりすることで一時的に撃退することができる。しかし、この石以外では、基本的に、撃退も撃破もできない圧倒的な存在である。